もちろん彼のバックはいます。黒川君のバックがいます。お名前も言います。今東京都知事選挙に向けていろいろと動いているっていうのがありますが、多分まあもうむしろ皆さんの多くの関心はやっぱり翼の党の選挙、まあ妨害という、これにあの国語という意味でも妨害と使いますが、確かに翼の党の言ってること、まあ、これが法律上の妨害といえば、もうそれこそ僕は名誉毀損に当たるかなと。で、まあ、この段階で警察が摘発していないということは、本当にあれ、捕まえれないんでしょうね。まあ、僕自身がちょうど1年前に経験して、告訴状を持って行っても受理されず、というか受理されなくて、まあ、YouTube で見ましたけど、ここをもうちょっと補強してくださいって補強して持っていっても、最終的には最高裁の判事というか検察の相当上の方で、これね、立花さん、どうしてもこれもしやって裁判負けたら、あいつらの活動を助長することになるから負けるわけにいかないんですよって言うから、いや僕そんなことないと思いますよって言ったんだけど、もう要はね、政治的な活動に対して公職選挙違反で起訴して、万が一負けたら多分検察の威厳もヘチマもなくなるから、多分やらないんだろうなっていうのは、もう補強してくれって言われたとこ補強してるのにダメっていう感じだったん で、ただ一方で冷静に考えた時に、ここはもう少し冷静に皆さんが過去、民主主義ができた日本の過去をちょっと見ていったら、もう日米安保反対とかっていう時はヘルメットかぶったやつらがもう暴力、火炎瓶とかを投げてたわけですよね。それと比べたらもういたって平和な状態なんですよね、あれ。つまりまるで政治が争いではないかのように誤解しているような、今の日本の平和ボケ状態である、平和のある意味証であるとも見れるんですよ。本当に国民がその翼の党の活動に怒ってるのであれば、翼の党を取り囲む人たちも出てくるんじゃないかなって。翼の党に対してカウンターパンチを当てていく、彼らの活動に対してまた大きなマイクで攻撃していく人も出てもおかしくないのかな。その僕はもう翼の党も大嫌いだし、黒川も大嫌いだし、二度と一緒のやつらと一緒に何かしようという気持ちは1ミリもないし、彼らに今犯罪の被害を受けているので、きちりとですね、いわゆる名誉毀損罪に関してはしっかりと、まあ、警察とも相談している最中なので、まあ、別件逮捕って言い方が正しいかどうかは別にしてもですね、黒川には別件でちゃんと法律上の罪を償ってほしい、まあ、その前に法律上の罰っていうのかなを確定させるために、私は警察としっかりと協力をしていこうとは思っています。僕は彼とまず一昨日から和解してもいいっていうことを2人の中であそこで言いましたが、これは全てを包み隠さず言うとですね、まあ弁護士さんが降りたがってるんですよ、黒川の。もともとあいつはあれだけ激しく言っときながら、今週の月曜日火曜日の裁判には全部弁護士任せにしたわけですね。で、弁護士さんとしたら、こんなことを活動してる人とは知りませんでしたと。で、依頼を受けた方が、まあ、たまたまなんか小学校の同級生だったんで着資金をもらってやってるけども、で正直降りたいというか、心ままでは無理なので、じゃあ和解ということでね、先生の方から提案して、まあ別に僕も黒川がちゃんと反省してくれるなら、別に安いお金であの和解をして、どっちかって言ったら過去よりも未来なんですよ。今後少なくとも NHK 党や立場に対する批判はいいですと、まあ、当たり前のことですよ。いわゆる事実無根の、いわゆる名誉毀損ですよね。批判するのは全然やってください。僕が、ね、国政政党の代表時代にいろんな無駄金を使った、これ批判ですよ。無駄なお金を使った、それは彼にとっての主観ですから。でも違法なお金を借りたっていうのは違うじゃないですか。で、裁判でそこをいくら言ってもわからない人はわからないんですよね。7000万円借りたっていう人がいるんだから、その7000万円、暴力団から7000万借りたっていう、まあ、これも実名挙げると高橋ってやつが言ってるんだから、高橋が言ってることを僕は信じて、インターネット上や立花さんのマンション前で公開してるだけなんですと。だから悪いのは高橋であって僕じゃありませんって言ってるわけですよ。もうこんな人が立田陣の妨害してるんですけど、もちろん彼のバックはいます。黒川君のバックがいます。お名前も言います。
山中豊です。こう前科持ちですよ。で、僕がこの山中豊が前科持ちやって言ったら、山中豊に今訴えられてます。刑事告訴されてます。名誉毀損になっちゃって。で、この名誉毀損について僕はちゃんと石神警察、彼が住んでる石神なんで、石神警察に行って2度取り調べを受けて、ちゃんと説明してます。まず彼が過去に犯罪をした判決文を持ってます。後で公開しておきましょう。皆さん見てもらった方がいいでしょう。ここまで来たらこんなやつなんだっていう。その山中豊が犯罪をしている事実を摘示したところ、山中豊はおそらくというか、まあ警察に公共性がない、あるいは公益性がない、私が刑事事件で捕まって執行猶予中である、懲役3年執行猶予5年であることは事実だけども、それを立花は公開することは名誉毀損罪だろうって訴えられてるんですよ。で、僕はそれに対して、山中豊さん、あなたは大津彩香さんの、ね、秘書としてりそな銀行に行って900万円の口座からお金を引き出そうとしましたよね。それはりそな銀行が出してきた裁判所の答弁書を証拠でつけました。もう一個、公益性。今あなたは、山中さんは翼の党の黒川君と一緒になんか投資案件を YouTube で募ってますよ。公益性あるじゃないですか。国政政党の代表者の秘書を自称して銀行に行き、そして、相場よりもかなり高い、まあ、利益が出る可能性があると謳って公の人から、一般の人から投資を募っている。かつあなたが過去に犯罪をして今も執行猶予中である、全て事実揃ってるじゃないですか。ちなみに山中とかこう言ってるんですよ。自分は精神病の人間だから、だから犯罪をしてもそれは無罪にするべきだ。裁判官はこう書いてます、判決はね。ちょっと趣旨があれですけど、まあ要はそんなことを言ってもあなたの犯行は計画的であり合理性があるので、そんないわゆる心の病を理由に無罪や減刑することはできませんって書いてあるんです。山中さん、こんなこと言われたらたまったもんじゃないですよね。判決文出しますよ。ちなみに刑事裁判の判決文は皆さん見れませんからね。完全にこれダメですから、弁護士でも取れないですからね。僕は取ってます、あるルートから。これ公開するのもかなり、こちらも危険ではあると思いますけど、見てもらった方がいいでしょう。だって黒川を操ってるのは山中豊だからですよ。で、その山中豊から、一昨日かな、僕が黒川に話をしに行ったらすぐ電話かかってきました。田島さん、ちょっと和解しましょう。ちょっとあれ、もう本当、もう黒川に謝させるから、言って聞かせるから、立花さんの銀座の店行っていいですか。でも相当焦ってるなと思って、僕はだからその弁護士さんがね、まあその山中豊がの同級生の弁護士さんですよ。弁護士さん困ってたから僕は和解提案出しただけでね、そんなに和解したいなっていうことであれば、こっちもね、お前もうすぐ言いましたよ。僕電話かかってきたから、お前人を刑事告訴しといて何もしないこと言うてんねやと。だから5000万って言ったんですよ。出せるわけがないでしょ。まあ出してきたら受け取りますけどね、さすがに5000万あったらうちの党の活動がすごくプラスになるんで、お金があれば NHK の被害者が救済できるんで、5000万だったらだけども、とにかくね、あいつら虫のいいこと平気で言ってくるんですよね。普通ありえないでしょ。刑事告訴してきてるんですよ。立花を捕まえてくれって警察に告訴してるやつが、いや今回の黒川のあの件についてはおかしいから、あの本人に反省させるんで、なんとかこの件は警察や裁判やめてくれませんかと。なんでやねんちゅう話じゃないですか。この段階で黒川が選挙の自由妨害で捕まらない可能性高いと思いますよ。でも7000万円僕がヤクザから借りたっていうことは、これは黒川だけじゃなくて杉田もあの根本も言ってますから、証拠バッチリ残ってますからね。3人とも立花の家の前まで来てるんですよ。僕の六本木の家の前、去年の6月の9日かな。これで今の警視庁がね、これだけの証拠があって、あの3人を僕は何もしないでおくっていう可能性は極めて低いと思う。ただ名誉毀損罪っていうのは、これは申告罪なんで、被害を受けた僕が警察に申告しなきゃいけないので、もちろん警察から僕の方に何かっていうのは今のところないんですけどね。だから僕の方はもう証拠を揃えてもう持っていく、まあ、相談はしてますけど持っていくっていうところの段階に来ています。黒川の顔を見たら分かるでしょ、引きずりまくってたでしょ。みんなあれ効果ない効果ないって言ってるけど、まず私は黒川に
ね、3時52分何時か忘れましたが、ちゃんと何時54分にはあの国民民主党のやっている乙武さんのやってるところに行きますって伝えてるんですよ。あいつ あのライブにちゃんと何回も何回も出してるんですよ。黒川はそれを見て逃げたかった。現に逃げましたよね。黒川以外の連中は根本も杉田も分かってないんですよ。バカすぎて、ことの重大さが分かってなくて、選挙妨害では捕まらないっていうのはあいつら確かに確信してるでしょ。もう捕まらないですよ、暴力振るってない限りはね。だって根本がこうやったっていうのもあれは喧嘩のあれだから、お互いその前から喧嘩してるから、もう喧嘩両成敗になりますけどみたいになってるわけでしょ。だからその捕まるとしたらそういう名誉毀損だろうなと。だから黒川はそれ思ってるから立花と会いたくない、だから乙武さんの陣営から抜けていった。じゃあ今度は参政党の方に行く。で僕がその道をまっすぐ行って右折したところにいる参政党のところに行ってるのにいないんですよ。急に立憲民主党の方に行ってるんですよ。黒川がビビってまた逃げたんですよ。で僕が立憲民主党の方におるっていうか聞いたから行こうとしたら、黒川はもうなんか立憲民主党と和解して何とか早く出ようとしてたでしょ。明らかでしょ。で僕の顔を見た瞬間に僕がへーへーへーって言って、おい黒川って、あいつが一番やばいことしてるんですよ。何言ってるかって言ったら、和解は裁判の結果が出てからって言いましたよね。あいつ青かと。和解というのは判決が出る前にするのを和解というのであって、判決が出てから和解なんかするなんてありえない。もうそれこそそんなことすら知らないのか、それぐらい焦ってるっちゅうんですよ。もちろん彼らはそもそも政治資金報告書を2年間も放置しているような政治資金規正法違反もしているし、もちろん1億円のお金をね個人保証して借りてるお金も返してないし、返さなくていいんだってはっきりと言ってる人たちですよ。それ以外にも今回こういうメンションしてるから、これも警察が僕が去年の6月に持っていた時には、麻布警察は単純に真実が分からなかったのか、もう名誉毀損の中で人を逮捕するのが邪魔くさいから捕まえなかっただけでね、これ警視庁の2課に持っていったら、もう今これを僕が持っていってですよ、2課が受理しなかったらそれこそ警視庁めちゃくちゃ言われますよ。明らかな犯罪証拠もあるやん、名誉毀損に田島さん言ってるやん、立花さん7000万円暴力団からお金借りだって言われてるよ。でもその暴力団にお金借りた事実はない、黒川も、まあ、ないとは言ってないけど、そもそも借用書を250万で買ったこと自体もう大問題なわけですよ。その250万返金してもらったから、多分あれは嘘でしょうって言ってるんですよ黒川。最後は裁判所が決める。で、杉田のバカに至ってはその借用書の真贋がとか言ってるんですよもうバカ、もう本当バカやなと思って、何の心配やねんって話、偽物か本物かとかそういうもう意味がわからないんですよ。だからまあちょっとそういうところで、まあ今翼の悪口を散々言いましたけども。